このようなタイトルで発表させていただきます。情報科学の手法を用いた漢方薬の分類。まず漢方薬の話をしたいと思います。漢方薬で有名な風邪薬といえば葛根湯だと思います。漢方薬には葛根湯の他にも柴胡桂枝湯と呼ばれる風邪薬が存在します。葛根湯と柴胡桂枝湯は共に風邪薬として使用されますが、実は漢方薬には使用条件と呼ばれるものが存在し、葛根湯と柴胡桂枝湯では使用条件が異なります。葛根湯には首筋、背中が緊張し汗が出ず、体力ある患者の風邪に対して使用するという条件があります。柴胡桂枝湯には体が痛み汗が出て発熱する患者の風邪に対して使用するという条件があります。このような使用条件はとても複雑で正確に理解されていないことが多いです。また漢方薬には葛根湯と柴胡桂枝湯以外にも様々な風邪薬が存在するため、漢方薬の専門家以外の人が適切な風邪薬を選択することは至難の業です。そのためもし漢方薬の理解しやすい分類があったら、使用条件に合った漢方薬を選ぶことが容易になると考えられます。次に情報科学と呼ばれる学問の話をします。情報科学は近年急速に発達している分野です。情報科学で発達した手法の一部は、複雑な情報を単純化し社会的及び科学的に有益な知見を情報から取り出すことを可能とします。そのような手法のいくつかを紹介します。クラスター解析は類似しているものを集める手法です。クラスター解析が応用されている例として、オンラインの通販サイトなどがあります。オンラインの通販サイトで同じような商品を購入している顧客を集めることができれば、集めた顧客に対してその顧客数段が好む商品の広告を見せるといったことが可能になります。ランダムフォレストという手法は、あらかじめ定められた選択肢の中から正解を予測することができます。例えばあるメールがスパムメールであるか判別する、画像から腫瘍が悪性か良性かを判別するといったことができます。ディープラーニングという手法は、人間の神経細胞を真似することによって翻訳や音声認識など様々なことを行うことができます。ディープラーニングの身近な例として iPhone に入っている Siri があります。今紹介した3つの手法以外にも、情報科学にはたくさんの手法があり、いずれの手法も複雑な情報を単純化する、新たな知見を発見するなどといったことを可能とします。このような特徴を持つ情報科学の手法は、漢方薬が持つ使用条件などの複雑性に対して有効と考えられます。そこで私の研究では、情報科学を応用することにより漢方薬を分類し、漢方薬の使い分けを単純化することを試みました。私の研究では漢方薬に対してクラスター解析を行いました。先ほど述べたように、クラスター解析は類似しているものを集める情報科学の手法です。漢方薬に対してクラスター解析を行った結果を図1に示しています。図1の黒い点は一つ一つの漢方薬を表しています。また同じ色の線でつながっている黒い点は同じ分類になったということを表しています。灰色の線は異なる分類となったが、類似している漢方薬同士のつながりを示しています。図1を読み取った結果、葛根湯と柴胡桂枝湯を別のグループとして分けることに成功しました。また葛根湯と柴胡桂枝湯の風邪薬としての関係も見出すことに成功しました。この結果より、情報科学が複雑な漢方薬の使い分けを単純化することに役立つ可能性が示唆されました。以上で発表を終わらせていただきます。ご清聴ありがとうございました。